脇の下のリンパ節から胸の方向に治療用すぐ引かないからやっぱり流れてる証拠だよね。自分でマッサージするときは、リングの一部分で揉むのではなく、リングを横に倒して片口全体をこすってください。それでも痛みが取れない場合は、痛い部分に指輪を貼り付けると良いでしょう。背中の張りを取ると